寝る前にはしゃぎすぎた結果、さすがにちょっと怒られて、しょんぼりする柴犬。寝る前に荒ぶり始めた、はるちゃん。自分の枕をずっとボコボコにしている。さすがにちょっと怒られた、はるちゃん。しょんぼりし始めた。すねちゃった。